閉めます。ご注意ください。ドアが開きます。ご注意ください。ドアを閉めます。ご注意ください。
ドアが開きます。ご注意ください。水泳の系だけど、水泳のやつ。俺らのおらんの？先生ある？ドアを閉めます。ご注意ください。ここまで先生としてある？とかいる？ピロね。ドアが開きます。ご注意ください。
古いでしょ。声優みたいな感じ。ドアが開きます。ご注意ください。あのちゃん